あ、お疲れ様です。まあ、ショート動画って言っても結局15秒のテレビ CM とか30秒のテレビ CM と同じように作れば、まあ、その向こうのコンテンツっていうのは例えば家1軒があったり車1台があったりみたいなところに行き着くわけですからね。まあ、そういう風に作ればいいのかなと思いますよね。あ、ちなみにね、ツイッターからね、サイドサイドその収益化のお誘いが来てたんで、しょうがないから収益化することにしたんですよ。サブスクですよね、言ってみれば。フォロワーさんが500人以上いて、30日以上連続でアクティブであって18歳以上であると、この誘いが来るみたいですけどね。これ誰にも来るってことですよね、結局ね。だからツイッターも結局はこのコンテンツを届けるってことでね、誰かと雑談してたらまあ無理でしょうけども、実際に私は商品持ってて、この商品を知らせるために発信をしてるんですよってことが分かれば、それで抵抗ない人がフォロワーになってくれるから、まあ潜在的な購入者になるのかなと思うんですよ。まあ、ただやっぱりね、ツイッターを通じて商品を売ることに抵抗を感じてる人をフォロワーで1万人2万人持っても、これはかなり難しいでしょうね。まあ無意味というか反発を食らうんですよね。でそういう人から見ると、いやツイッターで物を売るなんてとかになりますけども、何のことはない。なんか人がいれば必ず物は売れますよね。人は必ず毎日誰かにお金払ってますからね。まあどういう自分を見せていくかなっていうところですよね。まあそれも、まあ、コンテンツをちゃんと届けてるのか、まあ単なる本当に雑談みたいに、なんかブログにね、普通の人の日記と普通の人の愚痴を書いてね、どうやって物を売るんだって話じゃないですか。やっぱり普通の人は普通じゃないことを提供していかないといけないし、売るっていうスタンスを明確にしていかないと、なんかね、急に売り出したらそれは反発食らったりとか、まあ売る方も勇気いったりしますけどね。まあ、もう前提としては、もう人を見ればお客さんと思えって感じでしょ。そしたらまあ丁寧にもなるし、その人の困ったことにも寄り添うことになるんで、すごくいい人になると思うんですよ。だから人との対立とか人間関係下手な人って、結局その視点が抜けてるんじゃないかなと。なんか自分のために他者がいるみたいになっちゃってて、そうじゃないと結局は自分は他者によって生かされているのもありがたいなっていうところで、まあなんていうのかな、財布の紐を緩めていくってところですかね。まあでもね、自分のために稼ぐならいいですけどね、結局はあんまり自分のために使えないってところもなんか皮肉なもんですよね。じゃあ行ってらっしゃい。